これかなり危ない。どこ取っていいか分からない。よいしょ。あ、じゃあ、オッケー。ないね。わかりました。なかなかのね、下りで。はい。ただいま時刻は12時となりました。12時。はい。あ、この後？そうです、12時です。皆さん、お昼ご飯の時間でしょ。はい、そうです。まだまだ下りますよ。はい、まだ下ります。非常に危ないですね。おー、すごい、ここ。あ、なんか今チラッと見えたんですけど、うん、ちなみにこの下にスズメバチの巣があります。ちょっと気をつけて通過お願いします。何度分かってきた、やばい。急行だよ。日が太陽が、そうです、太陽が出てきた。あ太陽はそこだけに来たからね、太陽の恵みをもらって、はい、何、はい、そこに注目してもらいたいものあるんですよ。あ、うん、その札の裏見てください。これあると助かるね。ありますね。まさかの見上げたところにありましたね。ほんとほんと、ほんとちょうどね、いいところあった。いや、すごい、この先やばいんですけど、ほら、はい、ちょっとこの大事、すごいよこれ。そうです、逆打ちで行くとここは下りなので、ちょっと気をつけた方がいいですね。これ危ないね、ここ。はい。ね、はい。危ない危ない。足元気をつけて進んでください。はい。これ危ないです。そうです。中学校の子たちですね。なんていうんですね。はい。大事にしましょう。森を大切にしましょう。皆さん。しましょう。我々こそやんなければ。うん。ちゃんとここはゴミ箱がこうあるわけですよ。まあ、それでも辺の道を降りて下の山までゴミ持ってってコンビニで捨てるとかでもいいかもしれないです。いや、ほい。どうも、レポーターの川本文明です。今ね、峠の山頂から1キロ降りてきまして、パッと開けたと、ここは福保湾の海でございます。すごい。いや、なんかこのためにやってるわけじゃないけど、このためにやってるような気がします。そう、素晴らしい景色のご褒美です ね、 ね、行きましょう。 100% の日にこの晴れっていう、視聴者の皆さん驚いてください。私が一番驚いてます。こっちあるんですけど、道が、看板がこっちとこっち向いてるん で、 でこっちから来たら見えないので、普通だったらこっちに看板があると思うので、私はこっちからこっちの道を、はい、こっちに向いてる道がある。さあ、いい景色だね。いや、本当だ、いい景色。さあ、こっち、まだ、おお、なんかすごい。すごいな。またすごいね。ああ。これ、11時だと、はるかに上りですからね。ほんと。うわぁ、結構下り。来ますね。すごい下りは。はい。来ましたね。痛い。はい。この道。帰ります。あ、片島ですか。あれ、そうなんだね、うん、だからお接待っていうのは一番最後は埋葬も接待っていう、うん、なるほどね。出ました、スクモ駅。気を守ろう、中学校の皆さん、ありがとうございます。気を守りましょう、守りましょう。はい、駅まで行きましょう、行きましょう。え、あ、松尾峠まで 1.4キロ、 1.4 キロ降りてきました、うん、降りてきました。よし、まだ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 あります。馬がありますよ。な、ほんとだ。看板がね、あ、水、すごい綺麗な水流れてますね。はい、はい、触れない。あ冷たい。いい水ですか。気持ちいい。あー、よかった、気持ちいいですね。うん、すごい。ついに、まあ、そうそう入り口、まあ、逆打ちできているので出口まで戻ってきたと。ああ、来ました。ああ。山々、今越えてきた山です。でかーい。でかーい。すごい。うん。貯水池かもしれないですね。への道。あ、
逆打ちの矢印あれね、円のこっち。急に日差しが強くなりましたね。何が雨 100% だもん本当にすごい、スーパー晴れ男。分かる道になってるからちょっとご注意ください。あ、でもなんかある。よし。あ、これはきついね。あ、見覚えのある札だ。ですね。あれこれどっち？はい。ありましたー。はい。もう道がないですよ。そうですね。ここは電流ですよ。はい。はい、二股になっております。あれ、川本さん、お、はーい。仕方がないか。見てこれ。もう、しょうがないな。これも醍醐味です。あれや。そしたら、変な道こんにちは。あ、変な道こんにちは。